結構抵抗なく外れるんだね。うん。コルクだからね、こああ。そこのところのやつが、このところが回んなくてさ。れ緩めながら外さないと。エンジンも一回組んでみたいけどね、めんどくさそうだよね。今はやめといた方がいい。ロータス戦艦が一個あるじゃん、バラバラで。ガスケットがなくてすげえ苦労したよ。作ったんだそれ切って。弱いところからダメになってくんだね、これね。弱いところから吹き出るんだね。そうだね。それ隙間？場所によって違うのやっぱりそれ。別に違う。本当は教育と配置で違うんだよ。ああ。50。あとみが？バルブクリアランス。それで厚み調節するんだ。そのこれで調整する。あ、それで調節するんだ。それ水温センサー？水温センサー、あ、そっか、水温計のあれに直結してんのか。それも合ってんのかね。期待つくね。期待はできないよね。うん。しかもすごい汚れてるしね。それ長さ全部一緒なの？長さみんな一緒で。中には違う車もあるけど。あ、そうなんだ。オフセットされてるやつなんですよ。ああ。
1番からの違う場合があるんだ。曲がってる可能性があるからね。ああ。ピストンが押されちゃった場合、それが曲がる可能性があるってことだ。バルブがさ、うんどついたりなんかするとこれが曲がる。じゃあまだマシだってことか。まあバルブはどついてないのかもね。わかんないけど、そっちの方がね。バルブ、ロタスインカムのバルブじゃダメでしょ。ダメだろうな。多分、バルブの傘の大きさとか全然違ってくるんじゃない？変わってきちゃうよね。ロタスインカムのやつはほら、なんか持ってたじゃん、俺。曲がってる。曲がってる？あ、本当だ。曲がってるね。2番。バルブどついたんだな。排気側か。吸気側だ。排気側か。高さがバラバラ。高さがバラバラ？クオリティ？これはバルブシートが加工しないと、この線にはなんない。わざとしてるってことじゃん。いや、バルブシート点からしてるんじゃないかな。なんの？いや、何もない。何もないよね。揃ってた方がいいよね、むしろ。そう。ああ、これトルクレンチだからね。いつぐらいにしまってんのそれ。7キ7ロ。なんだ。7キロでいるのからね。7キロってそんなトルクじゃないよね。7キロで緩むんだ。7キロで緩まなかったらカチカチって音するから。さっきのさ、そのスプリングの高さがバラバラっていうことはさ、もともとエンジンが結構ばらけてるってことでしょ。ピストンのタイミングが。そういうことじゃなくて、何や、この高さ？そう。この高さは違っても、ロッカーまで調整すればいいのね。じゃあ最初の組み付けの時の精度が悪いってことだ。いや、精度が悪いのか、バルブシート何回か研磨してて、バルブが曲がってきちゃってる。バルブシートを研磨してるってことは、何回かやってるってことだよね。鉄製虫食いとかさ、そういうのがあると、大体はバルブシートを研磨するんだ。ただ当時もんだからしょうがないっちゃしょうがないのか。よいしょ。よし、いけ。
よいしょ。持ち上げる？ちょっと待ってね。よし。大丈夫だ、今日俺もコルセットしてきてるわいや朝から腰痛くてさ、うん。コルセットしてた。これが、下にオイルポンプついてんじゃん。オイルポンプで圧かかったのがここから出るのよ。シャフトとかにオイル回すの。ああ、そうなんだ。そこだけしか開いてないんだ。そう一箇所だけ。大体みんなこんな感じ。いい格好の YouTube ネタだよな。なるほど、本当に。一番問題はそんなに。一番とさ、4番。うん。全然そんな悪くもなさそうな気がするんだよな。そんな傷ついてなさそうだね。2番だけかな。ピストンのあれはやっぱ結構あるもんね。これそうだよね。多分。それリング削れてるやつかな。あと裏か。何ミリあんのこれ。で、それ上から見ても分かるけど、ピストンリングの合い口がすげえ広い。これさ、こここんな隙間あんの？合い口っていうかさ。いや、合い口はね、ここなんだよね、ピストン。ああ、これね。それがめちゃめちゃ広い。